皆さんどうもこんにちは、ビューティーです。今回は僕のヒーローアカデミアワンズジャスティス2のファミ通紹介をしていきたいと思います。ビッグ3の天城玉城と波動ねじれがプレイアブルキャラクターとして登場します。新キャラクターの登場や既存キャラクターのアップデートなどによって前作から大幅にボリュームアップした本作は、新しく登場する2人のキャラクターを紹介します。ステージを縦横無尽に駆け巡り、個性を駆使した超人パワーで迫力のバトルを楽しみましょう。まあちなみに個性を使わなかった場合は常人と変わらないんですけどね。現 UA 生のトップたちが集結します。東方ミリオに続いて天城玉城、波動ねじれが登場します。 UA 高校トップである2人の実力はどのようなものでしょうか。まずは天城玉城、キャラクターボイスは上村優斗さんです。高校でも屈指の実力者ですが、メンタルがとても弱いです。個性は食べたものの特徴を体に表す、再現です。続きまして、波動ねじれ、キャラクターボイスは安野清乃さんです。天真爛漫で好奇心旺盛な少女です。個性は自分の活力をエネルギーにして波動を放つ、衝撃波を放つ波動を使います。波動を使って自由に空を舞うことができる中距離と遠距離戦が得意なキャラクターです。まあ大体そんな感じですね。まあ結構天城玉城はトリッキーなファイターだと、トリッキーファイター、ねじれが遠距離ファイター、ミリオがパワーファイターといったところですね。まあそんな感じで今回はこの辺で、僕のヒーローアカデミアワンズジャスティス2のファミ通紹介を終了していきたいと思います。見てくださった方々、ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録および SNS での拡散をよろしくお願いします。